カーニーアイウェアデザイナーの熊谷藤木です。まず一番大事にしているのはやっぱり掛け心地とは思っていて、買っていただいても掛けづらいもの、掛けにくいものっていうのは継続的に使ってもらえないとは思っているので、デザインっていうよりかはやっぱ掛け心地をまず最初に考えた上でのデザインにはなってます。まあ、あとはやっぱりいろんなデザイナーさんがもうすでにいらっしゃるので、自分の役割はメガネを楽しいと思ってもらえるようなプロダクトを作りたいと思っているので、そこでどうやったら面白く感じてもらえるのかと思った時に、販売するバイヤーさんにも伝えないディティールだったりとか、ご自身で気づいた時に楽しくなってもらえるようなディティールをメガネやメガネケースだったりとか、そういったところに実は散りばめていて、なんか気づいた時にカニってこういうことを考えてたんだなっていうのが、こう何でしょう、いろんな点を打ってるというかっていう作業は常にしてます。自分はファッション業界からメガネに行った人間なので、ファッションとメガネの距離みたいなものをずっと感じていて、今はファッションとしてメガネをかける人は増えたんですけど、僕が始めた当時ってやっぱりメガネって少しネガティブに思ってる方、目が悪い人がかけるものっていうのはそれは変わらないとは思うんですけど、もっとファッションとしてかけれるようなメガネっていうのを入り口になりたいなとは思ったり、架け橋というかファッションとメガネの架け橋になれるようなブランドになりたいなっていうのは未だにずっと思いながらデザインをしています。最初は自分が楽しいものや好きなものを作って評価してもらえたら嬉しいっていうふうに、今も思ってますが、10年やらせていただいてこれから思うものはその先、やっぱり自分が子供が生まれたというのもあって、今後メガネをもっと楽しんでもらうものにしなきゃいけないなっていう使命感ではないけど、業界を小さくしたくないなっていうのは思っています。なので自分がどういうものを作ったり、どういう動きをすればメガネを使ったり楽しんだりする人が増えるのかっていうのを意識して、今後の10年はやっていきたいなとは思ってます。